傷を癒したまえ。かける炎の力よ。負けるわけにはいかん。だ私がやられた。姫様、レスター殿、キース、カルザスに。ごめんなさい。
エグベルト、どうしたのですか？リアナ、私が。おそらく。ジェシカさんもそうですか。行きますよ、リアナ。しっかりついてきてください。みんな。このおしまいにしてやるぜ。お前らの進撃。さすがはここは裏口。焦るな、エルヴィン。そうだな。